はい、またご質問がありましたのでね、何度も申し上げるんですけども、私は健康にしてますね。というのはね、面白いことをしてるかなというより考えてる、というよりね、やっぱりしてるかね、面白いこと。なぜかというと、いつも喜んでる。いつも喜んでる。またいつも人の役に立とうとしてる。今人のと申し上げたんですけど、命意識のお役に立つ、それが祈りですよね。それを祈りというと、皆さん多くの人が私は足りませんから何かしてくださいと言って祈るんですね。これ私に言わせるとすごい、本当に何て言うかね、私にとってそれね、罪悪感なんですよ。私何か足りませんから、何とかしてくださいとかね、何とかなりませんかというのね、これ罪悪感だね。で、私はいつも申し上げてますように、このままで世界中の人たちの心身を健康にしているぞということで生きてるので、そしてまた言いますよ、命意識、私たちはみんなそう、素晴らしい存在、知恵と慈しみの生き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 した私たちみんなのこれからの体験を作る今の働きですよね。今これが知恵と慈しみの生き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 したで、私たちの皆さんの体験を作る働き、今の働き、これが今と私言うんですけども、また別の言葉で言うと何でしょうかね、全て満ち足りてるという感じなんですね。今の中に全てがある。私たちは生まれてくる時に必要なものを全部持ってきてます。で、必要な時に使いたいので、その全部を背負って歩くと大変だから世界中にばらまいて置いてある。そしてそれが使えるようになるということは、皆さんのお役に立つためにこうしたいって言って断言する、これが祈りですよね。でその祈りというのをまた何度も言ってますよ。私が簡単に言ってる今の祈りですね。今の働きの通り道、お役に立ってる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 、これが私の祈りです。やってみて、こういうのもいっぺんに取れるよ。それからうまくいかない時もうまくいくようになるよ。たった今うまくいかないじゃなくて、自分の人生の中で大きな出来事があるとする。それ出来事に対してね、お役に立つことであったら祈っちゃったらいい。こういうことでお役に立ちたい、目的をはっきりさせたら、あるいは調律点っていうんですけど、調律するものをはっきりさせたら、今のね、働きの通り道でお役に立ってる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 、わ、嬉しいな。で OK ですね。そして世の中で私は人生相談をお受けしているので、皆さんとんでもない体験をされて、福田先生何とかしてくださいよとこう言いますね。どうしたらいいんでしょうと言いますね。何とかする方は簡単。今のお祈りをして差し上げる、いや自分が感じるだけですね。で何とかしてくださいよ、これも私のやり方をおすすめするということですね。あるとんでもないことをしてしまった、これ例を挙げるとね、ある意味で面白いんだけれども、あえて例を挙げないでいきますね。福田先生、とんでもないことをしてしまってとんでもない迷惑をおかけしてますと、こういうおっしゃるご相談がありますね。もういろいろあるんですよ。
それで私の言い分、その起きたことは自分がどっかで選択した過去でか生まれた時か育ち上がりの時か、あるいは昨日か今日無意識に選択したことを体験してるだけですね。体験したということですね。それに罪悪感を感じてしまっているんだとしたら、いい体験をしたことにならないんですね。で悪かった、申し訳なかった、これは当然です。とんでもないことをしてしまった、これも当然です。私もそう思いますね。思うんですけど、次の瞬間私はこのことをね、素晴らしい皆さんのお役に立てようと思うんですよね。ですからそういうお話をお聞きした時も私はもう大丈夫だよ、これからねきっといいことありますよと言って、まずそのことを言うかな。それで罪悪感っていうのはものすごくきついですよね。あるいは無意識の罪悪感っていうのがあって、自分がしなくちゃいけなかったことをしなかった、これね無意識なんですけどね、かなりきつい罪悪感になりますかね。しなかったということは、今度は人にいろんなことを体験したいと思ってもそれが体験できないという体験になってしまうんですね。ですからしなきゃいけないと思うことはもう積極的にやってしまうということかな。それで罪悪感というのはそれを全部しませんよという罪悪感がある限りそれを自分は体験しませんよということです。自分がお願いしたこと、やんなきゃいけないことっていうことを知ってること、また起きたことに対しての自分の態度もそうですね。ですから起きたことに対して祝福するという言葉を使うんですけど、違和感がある方がいると思いますね。でも私が起きてしまったことがあったら、ごめんね、それで全部おしまいにします、ご破算で。でこの起きてしまったことの私のうまくいかなかったやらなかったことを今度はうまくやるぞ。でそうこうしてその素晴らしいもの、素晴らしいエネルギーを私を通してどんどん出していただくと、出していくんですね。祈りっていうのはそうですよね。宇宙に変満してる素晴らしい光と言ってしまえば光、愛と言ってしまえば愛、言葉で言うといろんな言い方ができるんだけど、知恵と慈しみが今私を通して出てってるんだ、通してものすごい勢いで働いてるんだということですかね。出ていってるとかね、差し上げる、私はそういう言葉いっぱい使いますね。でも実際は差し上げてないんですよ。ものすごく出ていくのをね感じてるんです。それで出ていった先を指定してるからここで働いてくださいねと、すごいエネルギーが出てってる。それを指定してるんでこんな格好してるんですよね。こんな格好してる。また皆さんにしなさいよと言ってる。で祈りがそうですよね。その出てってるものすごいエネルギーを感じるの、今の働きの通り道、お役に立ってる。いいですか。これが最大級にお役に立ってるんですね。それでもう一つね、また何度もお話ししたんでまた追加します。何度もお話ししてることですよ。立ってるって言って喜びとかねというのはね、ここに来るんです。ここに団中という粒がありますね。このところですね、乳頭と正中線の接点のとこかな。ここのところでね、いつもこうして動かしてあげるといいんですね。これが最大の健康法になるんじゃないですかね。今縦に動かしましたね。はい、横に動かしてみたらどうですか。見てくださいよ。私この位置変えてない。横に
横にサイレンこうやって動かしてるんですよ。横に横にでこの前後に前後に前後にほらこの位置変わってない。要するにこうしてない。わかりますね。ほら前後前後、はい、横に開いて縮んで開いて縮んで、はい、右行って左行って右行って左行って、これ動いてない。差し上げます行きますとね、差し上げます。この位置見て差し上げます。差し上げます。いいですか。天の恵み、天に差し上げるんです。差し上げます。差し上げます。差し上げます。で、天の恵みを今度、地の恵み、地に恵みをいっぱい差し上げます。差し上げます。いっぱい差し上げる。要するに通してるの。だから私、通り道、ここだよ。動かす必要がない。もう一言言うとね、こういったことなぜわかるのっていうのは、私いっぱい差し上げてるから、聞くとすぐわかる。その通り道、もう一つね、根本の通り道、私たちが意識する通り道、どこかというと、実は団中へ来ている、団中へ神経を送ってる胸椎の5番なんですよ。ですから私、手が胸椎の5番いかないので、ここで差し上げます、差し上げます。今の働きの通り道、ね、お役に立ってる立ってる立ってる。で、ことことも動かさないんですね。お役に立った通り道、ね、今の働きの通り道、ね、お役に立ってる立ってる立ってる。肘の位置も動かさないんですよね。そうするとここ動かしてないんだけれど、実は5番がよく動いてくれるんですね。胸椎の5番がお役に立ってる立ってる立ってる。ほら胸椎の5番よく動いてくれる。左右に動く時もほら胸椎の5番、肩甲骨の間だと思ってください。5番って言ったら方がいい。5番前後に動く、ほら胸椎の5番が動いてくれてる。ここは動いてない。胸椎の5番が動いてくれる。これがコツかな。これが健康のもとかな。これが人生かな。本当だよ。ほら動いてる動いてる。胸椎の5番がこうやって動いてる。